この動画は釣り素人の3人が本物の釣りバカになるまでを記録した動画です。早く釣りたいよー。にゃはい、カマスが釣れたから帰ろ。はいさあ、今日はお今日は何を作る？今日はね、これ何、この大きさの刺身ですね刺身できない、こんなちっちゃい、ちっちゃかったんだよ。今日はね、ホイール焼きにチャレンジしようかなと。おいしょ。いいでしょ。うん、全く想像できないけどいや、なんかさ、キノコ、エリンギと、うん、エリンギとバターと玉ねぎと、うんうん、このカマスを混ぜて、混ぜてとかカマスを混ぜてホイールにくるんでバター焼き。あうまそうじゃない。うん、美味しそうだろ。もうね、ちょっと創作料理じゃないけど、で、血合いを取るときやっぱスプーンですね。ゴリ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 、あんま良くなかった。まずとにかく腹を開けよう。手に洗う。はい、うん、鱗を取らないといけませんね。まずまず鱗から取ります。このようにでも、うん、だいぶ手慣れてきたね。だろ。あれやもんね、なんか包丁入れるのになんか戸惑いが全くないもんね。スッて入れるやろ。釣り人ですか。釣り人は料理ができてなんぼですから料理ができない釣り人はあれと一緒だなんだあれができない、あれと一緒だ。そういうことですよ。ね。お、なんかでも綺麗だね、カマスちゃん。うん。そして開く、どうしたら開くんだろう。さあ、どっちに開くんだ。背開き？もう腹開いたからね。俺開き方とか全然知らないけど、適当にやってみるか。多分違う、こっから入れるんだろうな。でもいいや、やり方は絶対間違いなく違うと思いますが、開きますここから開きます。俺もね、正直ね、開き方忘れたんだよねこんな感じでいいんじゃない。ほら、頭もついでに残してる方がなんか見た目的にいいのかな。でもこんな感じなんじゃないの、開き方。ほら、頭取った方がいいのかな。あ、でもそうだ、ね、取ろうか、うん、あ、骨きれいに取れるんじゃない。塩焼きだったら頭残してていいけど。そうだよね、うん、包んじゃうからね。折れたね。折れた。これうまい具合に取れないか。お、取れた。ほらマジで、うん、ほら上手やろ、折れるすげえ。初めて見た。初めて見た、手で取る料理は愛情。あ、できるんだ。取れたよ。すごいね。ほら、開きました。あらら、ほら、開きましたよ。この骨取っちゃったら、このあばら骨もこうやろ。こんな感じでいいかな、よくわかんないけど。あ、でもなんかフライにしても美味しそうだね、カマス。あー、確かに。そしてホイールを準備しましょう。はい、お、マイホイールですねあ、これがこれがこれがマイホイールっていうんだね。もう入ってません、ホイール。じゃあ、魚焼き用のホイールあるよ、うん、ほら、フライパン用ホイールシートワイドですから。おお、ホイール包み焼き。おお、さらっと剥がれる。初めてするな、ホイール包み焼き。おお、なんか
まあとりあえず乗せてみようか。とりあえず乗せてみます。お、なんか暗いね。いや、どうにかここに明るくなるんだよ。忘れずには暗い。そして玉ねぎを切りましょう。はい。まな板回そう。まな板。で、料理歴3年の僕がするとこんなもんは簡単にスライス状に2秒ぐらいサササササーってします。おサササササーっとサササササーササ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 サおっせぇ。これはちょっと難しいタイプの、うん、先の包丁で落とさんからや。そしてこれをこうこうですね、こうサッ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 とこれはこんな感じですね、でこっちからもサッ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 といい感じになってでしょ。はいはいはい、量多いかなこれ。いいんじゃない、こんくらい。もうドバッといこうか。いこういこう。これ下に敷いたが良そうだね。うん、下いいね。こう敷いて、はい、移してください。いい感じでしょ。こう料理っぽい、料理っぽいやろ。こうやってね、はあ、で、そこにエリンギを入れます。エリンギって洗ったがいいの、はあ、知らない。でも別に良さそう。で、エリンギはやっぱこうだよね。うん、そうだよね。そうです。ケツを落としたがいいよ。ケツは落としたがいいよ、宗男くん。あー、なるほど。こんな感じでいいんじゃないかしら。こんな感じでね、大体なんか薄く入ってるよね、うん、ってケツ入れんの。ケツこれも許す、こんぐらいでいいかな。うん、してエリンギもパラパラパラーっと、あーパラパラパラーっと、おして、して塩コショウしてみようか。完全にこんなの初めてするから、ちょっとよくわかる。下味はねだろ、いるよね。塩コショウを多分パラパラパラーっとやってみます。はい、もう火つけてみようか。油敷くのこれ。だいたい塗るけど、これひっつかないやつ。うん、どうせバター入れるからよく。そうだね。で、バターを入れます。はい、完全に創作料理です。見よう見ればね。バター何個いるか、4つぐらいいるんじゃない。いや、2個でよくない。そんな少なくていいの。こんなちっちゃいんだよ、バター。バター入れてみましょう。ペロリンチョ。よいしょ。あんまり入れすぎると、うん、あんまり入れすぎると太るよって。太ってるよの間違いだよ。太ってるから大丈夫だよ。ペロリンチョ。いや、4ついるって。絶対多い。じゃあ3つ間取ってね。うん、バターもうちょっといったなって言わせてやろう。で、これ包み焼きっていうぐらいだから、密閉したか絶対いいよ、ね、もう、うん、そうしよう。して、密閉します。逃がさないぜっていうぐらい。ついでに密閉しよう、完全にね、うん、して待ちます。はい。ピンポン。 SE は自分でつけます。そして、はい、忘れてたアスパラを言っちゃった。ギリギリ間に合わせるとします。まだ入れて1分も経ってないから。これでかいね。うん、ただ半分に切った方がいいね。半分でこう割るの。うん、スーッて、スーッて入れる。スーッて。そしてケツだけ落とそう。ケツを落とします。で、これが硬いからこれを落とそう、うん、っていうか本当は先に入れるんだけど、皮を軽く剥くんだけど。そうなの。うん、なんで教えてくれないの。ん、
いや俺も何言って包丁握ってないから忘れてた。なんかアスパラもうこうしますもん。これ硬いんだよね皮が。多分お手伝いが多分いいと思うけど。料理は以上。以上。多分口入れた瞬間硬いねって多分言うよ。そう。うん、それぐらい硬いよ。よし。いいよ。でけえもん。うわ、うまそう。めっちゃいい匂いする。めっちゃいい匂いするんだけど。はい、見せなーい。よし。よし。はい。できたかな。できたかな。できたかな。これ皿どうかな。あ、いいと思う。これいいかな。うん。ちっちゃいかな。いや、大丈夫やろ。うわ、め、匂いやばいよ。もうやばい。うわ、めっちゃいい匂い。ちょっとでかい皿持ってこよう、やっぱ。これやばいよ、匂い。ちょっとまだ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 、早まるな、早まるな。じゃあ、じゃあ手で隠しとこう。手でいやいや、俺の生命線短いのバレるわ。生命線、頭脳線も短い。頭脳線も短いわ。さあ。よし、テーブル移しとこう。テーブルオープンザプライス。ディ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 ン。うーわ、うわー、うまっ、うわー、うまそう。でも見えない魚が、俺が取るかな。うまそうじゃね。ちょっと待って、魚、あ、いい匂い。めっちゃいい匂いするね。いましたよ、魚くん、カマスくん。うわ、ほら、玉ねぎが超いい感じ。ちょっと食ってみようぜ。よし、エリンギ食べよう。よし、お前エリンギ食べよう。そう、エリンギ。エリンギうまそう、これ。うん、うまあ、落ちた。あ、うまうん。もううまバターはもう一個必要だった。十分必要だ。ちょっと、本命かますを。本命かますと玉ねぎを一緒にして、ほら、お、すげえ、皮から綺麗に剥ける。うまっ、ほんとだ。あ、うまい。お、うまいじゃん。いい味出てる。今度はお魚とエリンギと玉ねぎを全部一緒にして、アスパラも全部のせ、尻尾が、ほら、うん、うま、あ、アスパラうま、アスパラめっちゃいいね、うん、いい感じに蒸されてるね。で、全体的にこの海の香りが行き渡ってる。あ。うまい。これさ、うん、アスパラ、これこの食べ方だったら皮そんな硬くない、ね、しんなりしてうまいね、うん、普通にやばい。あ、玉ねぎうまいな。玉ねぎうまいよね。もっといっぱい入れてよかったね。いい出汁になってる、カマスとバターが。うん、うまい。うまっ、うん、うまっ、うまっ。あ、これいいね。これいい、この料理いいね。今度から何つってもこれにしていいぐらいうまいね。あ、これいいな。アスパラがなんかほんとめっちゃ蒸されて柔らかい。なんか、うん、あ、アスパラうまい。適当にって言っちゃいかんけど、創作料理だったけど、適当にしても結構おいしい、これ。うん、アスパラ、玉ねぎ、バター、カマスが一番目立ってないかも。違うな。
メインやけどメインだけどアスパラうまいしエリンギうまいし玉ねぎうまいし、それにちょっとアクセント的な感じでカマスがある。あ、うまい。うん、控えめなメイン、うん、で主張しすぎるサブっていう、うん、めっちゃうまい。玉ねぎだけでいいもん。うん、甘い。さっきご飯食ったのに、うん、このシートいいね。いいね。ひっつかない。うん、あ、これいいわ。開けた瞬間の匂いが素晴らしかったもん、うん、素晴らしかったね。これおすすめ。みんな多分白身っていうか魚だったら何でもいけそうだね。うん、うん、これ皆さんおすすめです。この食い方、まあ、塩コショウちょっと強めでも全然、うん、もうちょっと多くてもよかったかな、うん、強めでもいいね。で弱火で超一番弱くしてどんくらいかな、 10分ぐらい置いたかな。うん、めっちゃうまい。さっき飯食ったけどね、うん、食えないかもとか言ってたのに、アスパラうめえ、うん、うめえ、やわ、うん、これ大成功やろ。これ大成功やね。ね。エソですの大失敗からちゃうわ。動画上は美味しいってことになってたから。エソですはあんま美味しくなかったよあれは。いや俺でもチーズ入れたいな。あ、もう一回かますつろ。これチーズ。チーズ、うん、いや俺チーズ絶対合うと思う。これね、うん、魚じゃなくて中身じゃがいもならね。ああ、いや魚でもチーズ合うっていけるか。いけ、あ確かに鮭とかでもあるよね、うん、あうまい。これチーズか。これうまいわ。うん、うまい。これ美味しかったね。結果綺麗なの。さっき飯食ったのにマック食ったのに。好きやで。好きや行ってマックでシェイク飲んで帰ってきたのに綺麗さっぱり。美味しかった。ごちそうさまでした。またかまっつろ大成功。大成功。じゃあね。みんな。じゃあね言って。はい。ねえ。ねえ。